Hello everyone、ネトウちゃんです。本日の動画はブッシュクラフトカービング、キャンプ用の小さなフライ返しを作る。手斧とバックソーとナイフだけで薪からブッシュクラフトカービングしたいと思います。掘っていくのをそのまま見ていただこうと思いますが、字幕で簡単な解説情報を入れてありますので、必要な方は画面上のこのマークをクリック、もしくはこちらのマークを押すと表示されますのでご活用ください。質問等あればコメントくださればお答えしますのでよろしくお願いします。それといいねボタン、チャンネル登録、通知オンしてもらえるとこれからの励みになります。よろしくお願いします。
最後までご視聴ありがとうございました。本日の動画いいねと思ったらいいねボタン、チャンネル登録、通知オンよろしくお願いします。それではまた。See you next time. Bye.